αυτό το χειμώνουμε. Γιούργο. Ω, κάθομαι. Να κουνάρα δε τα κάτω. Ισόγι μοδότα ζω. Χισασί να, Γιούρι. Ο τσκάρε νοιόδη. Μεσί να στακού. Μεσί ва, κεκκόδα. Μουκοζέν γα μουρά ο τόρτα χαζδα γα. Καβαρί ва ναι κα. Ζόκου να κοιτά με ναι. Ατάσι να ουί χαρά ιμάστα. 父上の鎧を取りに戻った。コモダではお使いにならなかったね。あれからいろいろとあってな。鎧は隠しております。何でもいいや。 こちらへ。ああ、体が重い。大地に取ってこさせましょう。墓地にいるはずです。そこで何を？土を鳴らし、毒草の世話をさせています。毒は良いネズミよけになるのですよ。一人ではないのだな。シミラ様はご双剣で。ああ。 猛虎に捕らえられていたが、お救いいたした。ああ、どなたか他に手を貸す者は？おるぞ、雅子殿だ。まあ、幼き頃から斧子と稽古していましたからね。<笑>いつか司祭を聞かせてくれ。雅子様だけですか？他には石川先生も。もう何年も無沙汰しております。相変わらず。 尊大なお振る舞いなのですか。ああ、いまだにな。だが弓の腕は別格だ。ご本人もいろんないかと。酒井様、お戻りで。急ぎなのだ。弓の世話をしてくれておるそうだな。世話されてるのはこちらの方です。太一や、鎧を持ってきておくれ。頼む。 我の身一人残りおるな。
参加。どうした？いえ、ただめまいがしただけ。今若様がって出てこい、卑怯者め。中へ入れ。来い。あれ、殺すんだ。槍川の反乱は二昔も前、あやつらは猛虎の手下だ。そうでしょうとも。あのような戦いぶり、まこと恐ろしい。休ませてください。湖の綺麗舞い。え、ぜひ。毒草を育てていると。ネズミよけで量を増やせば人も殺せるか。人に使うなど。どうなのだ。強力な毒はひどいものです。うん。ああ、殿。しばし座りましょう。堺の者は毒など使いません。猛虎と戦った堺がいようか。使える手立ては使わねば。これ以上の犠牲は払えぬ。猛虎が若様を変えたのですね。この世が変わったのだ。母から教わったのは薬草と死にすら至らしめる毒草。食べさせねばなりませんが、いかにして毒を盛るのです。吹き針を使う。唐国の僧侶、ある源氏の武者に伝えた時。どうだ、ユリ。良き心を失われますな。もちろんだ。お生まれになる前から仕えてきたのです。断れましょうか。まずは筒の素材がいるな。うん、湖の向こう岸、漁師の家のそばに葦が生えているはずです。昔葦を束ねて小さな船を作りましたね。龍造とな、ひもすがら壇の浦の戦ごっこをしておった。ご用心。夜に明かりがついておりました。誰かいるはずです。案ずるな、足を取ってすぐに戻る。ここで待っております。
子の家は賊どもに乗っ取られておる。聞こえたか？腕試しと行くぞ。そうだ、ユリに届けよう。ユリ、若様、失礼いたしました。殿のことを思い出しておりました。傷つと針が揃った。あとは毒だけだ。では参りましょう。こちらへ。どうぞ。薬草を育てるために作った小さな野営があります。そして毒草も獅子をも殺す強さ。猛虎を殺せる強さにしてくれ。様と遠出できるとは。馬の乗り方を教えてくれたな。あの子馬で。若様は姿勢よく蔵にまたがって将軍様のようでした。どうしたのだ。若様はここで志村様をあやめかけたのですよ。何？確か3つか4つの頃、志村様が子たちの扱い方を教えてくださっていたのに、若様は蝶々に夢中で。思い出した。叔父上の目を打ったのであったな。
志村様と殿は息ができぬほど大笑いされておりました。父上が笑ったとはな。お母上が病になられる前は若様にも笑いかけておいででしたよ。こちらです。わざと焚き火野宿するのか。いろんな薬草を探す時だけです。では毒草を集めましょう。休んでおれ、俺が摘もう。種は毒です、食べないで。子供扱いはするな。失礼を。お母上に花を贈られましたね。母上は綺麗に飾ってくださったな。それで十分。こちらへお持ちください。待たせたな。いいえ、まず種を抜き取り、身を砕き、糊状にしたら針を浸します。効き目は強いのか。納得いただけるか。できました。この道に合ってるのか。母さんの野営がこの辺りにあるんだよ。若さ、誰か来ます。そこにおれ。僕の効き目を確かめるか。あの侍、わしらの仲間を殺し回った。あいつの首を取れば褒美をたんまりもらえる。おけがはありませんか。案ずるな、始末はつけた。若様は成人でいらっしゃいましたね。俺もたまに忘れる。そろそろ屋敷に戻ろう。その前にこの場所を片付けましょう。あまり無理をするでないぞ。まあ子供扱いと老体のできることは心得てます。他の毒も作れるのか。全く落ち着きのないお方。もう一つございます。混乱と怒りを起こす毒が。しかし素材は何だったでしょう。思い出してくれ、役に立ちそうだ。赤くて落ち葉。いえ、花びらがあったはず。ああ、お花だ。ああ違う、思い出せない。ああ母